ゴマ蝶々魚は鈴木目蝶々魚科に分類される魚類の一種。種小名は大食のシトロンにちなむ。和名のゴマ及び英名のスペックルは共にこの反転に由来する。幼魚黒天仇小金蝶々魚よく似た種として黒天仇小金蝶々がいる。黒天カタギとは尻びれの黒帯で識別が可能である。 黄金蝶蝶魚はハワイなどで見られる種である。体色は白っぽいレモン色で体側に細かい反転状の横帯が数本ある。また、黒色横帯が目を横切っており、その上には黒点がある。シリヒレ株の円には太い白帯。尾の付け根と尾に黒い横帯がある。雑食でサンゴのポリプやホヤなどの低性小動物、藻類を食べる。 熱帯や熱帯の水深2から35メートルのサンゴ礁や岩礁域に生息し、単独から数十匹の群れで行動する。幼魚は枝状のサンゴの周りで見られる。夜になると模様がガラリと変わる。背びれ付近が黒くなり、白く目立つ大きなブチが出る。中部太平洋、インド洋。北原は、千葉県、南原は、 オーストラリアニューサウスウェールズ州。日本国内ではあまり見られない。干渉魚として流通している。前までは多く入荷されたが、最近入荷数がぐっと減った。おとなしめな性格のため気が強い個体とは一緒にできない。冷凍餌や生餌から餌付かせる。ありがとうございます。